救命ボートに乗り込み、ひたすら岸を探してさまよった。そしてようやく湾岸地帯の明かりを見つけた。助かった。力を振り絞りボートを接岸させた。いやー、緊急脱出用ボートはなんとか陸地の光を見つけ、見知らぬ港にたどり着くことができた。いや、もう前回のあの悲劇を、ああなんとかね、ボートから陸に上がったのかな。いやー、もうあの悲劇はもう、なんだ、まだ来てんのか、マジか。ちょっと待て、やばいな、あいつらマジで。まさかまた僕の命を狙いに来たのか。どうして僕がここにいるとわかったんだ。うひゃー、拳銃だ。どこか隠れないと。これ何、猿なんちゃら、わからん、読めん。うひゃ、拳銃だ。腰を抜かす。なんでわかった。どうして僕がここにいるとわかったんだ。隠れよ、隠れよ。今はどこかに隠れましょう。そうだ、隠れよ、隠れましょうって言っても目の前におるやん。ちょっと待って待って待って、マジか。え、入り乱れ激しく争う影、隠れるどころではないな。こっちだ。あ、コイン、避ける。ちょ、待て待て待て、逃げよう逃げよう。こっちの、おー、なんか入ってたぞ。右側？ここに？隠れる。拳銃しっかり持ってんな。おい、お前ら！隠れても無駄だぞ。おい、清志！聞こえてるか？柴田さん！こっちは任せてください！うわぁ。清志！奴を見つけたらすぐに始末しろ。しくじるなよ。これは逃げるパターンだね。あの取引現場を見られたんだ。始末しねえと俺たちの命が危ねえっすからね。おい、武藤、口を閉じてろ。誰がどこで聞いているかわからないだろう。すまねえ、柴田さん。お前は倉庫の中を探せ。俺は外で見張ってる。わかりました。これどうすっかな。もうちょっと俯瞰視点で見させてくれ。しっかり逃げるルートあるはずだ。奴らに見つかったらおしまいだ。向こう側の出口にはもう一人仲間がいるようだ。倉庫の入り口から出ても見つかってしまう。なんとか見つからないように向こうの出口に行けないかな。なんとか見つからないように向こうの出口に行けないかな。さあ、向こうの出口にはもう一人仲間がいるみたいね。慎重に行きましょう。とにかく何か策があるはずだ。まずはここを出ることを大優先に。さあ、これ一回セーブしようか。さあ、そしてここにコインがあって。さあ、どうする？力出てくる。はいはいはい。なるほど。まあでも、とりあえずここ入って、後ろ歩いていけばいいんじゃないの、ここ。ここはいないっしょ、うん。あ、結構簡単か？もうあっち行った？あっち行ったね。じゃあもうここを歩いて行って、あれ全然いけんじゃね、これ。で、ここのコイン取ります。ん？この港のどこかにいるはずだ。ここで取り逃すと厄介なことになるぞ。まだ見つかった連絡はない。黒くて特徴的なレイバーだ。見ればすぐわかるはずなんだが。黒くて特徴的なレイバー、グリフィン。黒いレイバーがいるのか。で、ここに隠れて、あ、余裕じゃん。で、左側にコインはない。まあ、行くか。出れそう。出れたね。おっとっと、白いレイバー。ん？どういう状況や？ちょっと待って。待て。ただ、白いレイバーって味方、悪いやつじゃないんだよね。どういう状況これ。歩いてったぞ。
もう向こう行けばいいのかな。おな、おいるいるいる、黒いレバー黒いレバー黒いレバー、おいおいおい、黒いレバーなんか今放ったんじゃない。あれ、うわ、あっちに、あれ、え、であそこ行けば逃げれ、どっか行ったな黒いレバー。まあいいか。あ、あ、こんにちは。何でも買うよ。服の修理もやるよ。あー、服の修理か。持ち物別に売るもんがな、別にないもんな。そんなに買ってもいないし。ということで立ち去ります。はい、これでもう出れそう。これじゃ助かったのかな。うん、立ち聞き。怪しい男たちもさっき倉庫に入るのを見かけたし、巻き込まれないうちに帰った方がいいから、帰ろう帰ろう、帰らせてくれ、帰らせてくれない。本当だって見たこともない黒いレバーがすぐ目の前にいたんだって。うん、いたんだよな。ただあ、船まさか出せるか。あー、出せるわけではないか。ん、ここの上別に登れもしないし。うん、え、じゃあこっち側、これじゃ特に行けないか。別にこの、あ、え、乗り込むマジか、これ乗れんのか。フォークリフトの鍵、え、じゃあここにあるんじゃないの。そのためにここなんじゃないの。あ、ないか、特にないか。ん、観察、いざという時の浮きはないっすかね。フォークリフトの鍵、誰かから借りれないでしょうか。この人か。違うか、じゃあこの人か。お、フォークリフトの鍵について聞いてみようか。聞いてみよう。フォークリフトの鍵さね、担当のやつはもう帰ったし、船の、あ、操縦を。なるほど。これじゃあ、うわ、なんか出てきたぞ。ここにあるだろう。素直に正面の、操縦輪、甘い匂いのする左側の甘い匂い、一見して何もないようだが、右側のモニターあたりちょっと匂う足元、モニター見てみよう。やはり何も置かれていない。足元、タバコの吸い殻、甘い匂いのする左側の、缶ジュースか。じゃあ素直に正面、あ、結局正面だったね。はい、それではこれで乗り込めるのか。乗り込んでどうすんの、これ動かすの。うん、ちょっと待って、あ、これで上がるのか。あれ、あ、これで下げる。わ、進んだ。これじゃ、これどこ行くのこれ。あっち行き止まりだもんね。めっちゃ操縦がなんか爽快だな、結構。あっち側、左側、いや、でも行けねえのか。ってことは、やっぱり、おば。こいつら何も言ってこねえし。じゃあこっちしかないよね。ここじゃないの？どう考えてもこれでしょう。あ、ほら、コンテナ置いていきましょう。言われた通り置いていこう。いろいろと、
事情がある。意地を持ってきたけど仕方なく。ニャンを置いていこうか。はい。特に上げる動作とか、よ。待って、なんかあるぞ。これ降りたいんだけど。降りる。アクセル。マップ切り替え、コンテナから降りる、下。フォークリフトとコンテナの位置がリセットされます。まあいいか。で、ああ、そういうこと。これじゃ本当のリセットか。で、ここ入って、なんかここにありそうだよね。ここ。いやー、特になんもないんかい。ここも、なんもなかったわ。じゃあ、この先に進んで、見て、おっと？なんか燃えてるな。え、この上とかどうやって通るんだ？全然音がしねえな。あそこにセーブがある。あ、これ登れるのか。はしご登って、で、降りるときはそんな豪快に降りてったな。で、あ、ここ登って、はい。わ、さらに上も行けんのか、これ。で、この上も登って、まあ、取れるコインはしっかり取っていこう。2枚ね。で、あっちは、なんかそんなに、特に何もないな。うん。ここでセーブしていこう。で、こん中入って、ん？これは、唐揚げ大臣サンマージ。ホワイトボード。最近作業員から悪臭がするとクレーム。作業着をロッカーに入れっぱなし。ってことは、ここに作業着があるってことか？あ、戻したんかい。結局戻したか。で、外からなんかすごい音がするぞ。レイバーの、さっきのレイバーか。そうか。の音がするけど、ま、これそのまま上に上がっていけばいいかな。うわぁ、うわ、やってんじゃん、黒いレイバー。ん？多分そうだよね。おっと。通路が途切れている。マジか。え、これさ。ん？これ何？え？うわ、これもしかして。で、これで、ん？上に上げるでしょ？で、これで進んでいって、おおお、すごい。で、ここに乗せる。はい。これで行ったでしょ。よし、これで上を通れるわね。フォークリフトど、あ、ん？おお、なんで走ってった？なんで走ってった？おおお、めっちゃ行くやん。なんか起きるだろ、これ。危ない！ぶっ壊れた。なるほどね。あ、服が。上半身裸になっちゃった。これはやばいな。うわ、めっちゃ戦ってんじゃん。リサさんからだ。おっと、着信。もしもし。あ、無事だったのね。あなたのいるところからレイバーが戦っているのが見える。はい、見えます。今、その先にある大きなクレーン。大きなクレーン。脱出の用意はできてるわ。レイバー同士の戦闘の中を抜けることになるけど、頑張ってここまで来て。え、なんでそんなとこにいるんだ。ありがとうございます。必ず大きなクレーンのところまで行きます。
何が何でもあなたに会いに行きます。たどり着いたら〇〇〇をしてください。何これ、気が済みませんけど他にやれることもなさそうだし行きますよ。何これ、これ何、わかりました、たどり着いたら〇〇をしてください。え、〇〇って何、〇〇ってない、〇〇ってよくわからないけど分かったわ、とにかく早く来て。おお、なんだなんだ丸々ってなんよ。じゃあ行くか。まあ何回か死ぬことになるかもしれんけど、まあ死んでも回復すんで。おっと、残りのエイブラルハム、おい、ねねねね、時間が、え、倉庫ごと爆発、待って、時間がないよ。あ、行って、爆発した。なんかセーブあったよね今。あっち？うん？あんなとこにセーブある。あ、違うか、来たとこかあれ。おー、なんだ、おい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 。ちょっと待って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 、危な。危なすぎだろ、白レイバーのとこに俺行くかな。危険危険。あ、ここでセーブがある。うわ、すごいところでセーブやな。さあ、行こう。で、これ進むの相当大変だと思うけど、あれ、うん、このレイバーまだ動かせそう。操縦したことはないが迷ってる場合ではないので自ら操縦。バイトの経験を生かして、何のバイトしてたの、経験があるらしい。ユキさんに操縦を任せる、本当にユキさんの天性にかけて。ちょっとお願いしてみるか、かけてみよう。君しかいないんだ、大丈夫、君ならできるよね。おお、操縦してくれたの、ん、あ、おお、すごい、ユキさんが操縦してる。おい、見てるだけになっちゃった。おっと、これ避けるだけ、おお、そういうことね。すごいすごい、危ないこれ資格をしとらんとこれダメージ食らうパターンやな。はい、あ、これで、おお、おおおお、すごい格好で。バイクか、そういうことか。オートバイでこれで脱出できる。柏木さんはどうして僕たちに。そうだよね、これ気になるよね。俺にオートバイを渡すなんていいのかこれだったな前も。俺にオートバイを渡す、いい度胸だ、お願いねもう行くぞ、とりあえず。いいね。で、あ、終わった。入り乱れ激しく争う影、終わりました。次行きましょう。はい、虚栄ニュース、正体不明のレイバー出現。本日深夜未明、都内の、浅瀬を微島なんちゃら島に正体不明のレイバーが出現したとの情報が入った。レイバーを目撃した警視庁所属のイングラムに登場していた隊員によると、機体や所属などが全く不明のこと。警視庁は入手ルートや開発元の特定も組み合わせ、調査を進めていると。フォークリフトの魅力正体不明のレイバー、はいはいはい。また次のステージも新たな虚栄が出てくるんだろうなって言って、また明日も雨かい、ずっと雨じゃん。まあいいや、ログアウトして次進みましょう。